エリック、君は女性の扱いが下手だな。ルパン、お前には関係のないことだ。あと本名を呼ぶな。では言い直そう。ファントム、君が女性の扱いが下手なことは由々しき問題だよ。だから関係ない。俺は君の所有者なんだろ。自分の盗んだ宝石をきちんと磨くのも所有者の役目だ。好きにしてくれ。君の長所は女性に対して献身的な態度を取れることだ。だがそれだけで相手を手に入れたと思うのは単なる察してちゃんだ。察してちゃん。これだけ君に歌を教え支えたならば私を愛するのが当然だと、献身の裏で相手に勝手な期待と打算が働いていることだ。打算？いや、打算はいいんだ。打算や計算は大事だ。いいのか。ただ分かりやすさには気をつけるべきだ。情熱的な言葉で思いを告げねば全てはなかったことになる。なかったことに。相手に逃げ道を与えてもダメだ。トレビアンな言葉と態度で女性のハートをつかみ、最後はこの月をも羨む美貌の微笑みで盗み出す。それでこそ紳士さ。どうやら私には無縁のようだ。それは違うぞ。うん。顔は生きてきた道筋を映す。君は美しいよ、エリック。アルセーヌ・ルパンのコレクションに並ぶことをもっと誇りに思ってほしいな。よく言う。という感じで相手のハートを盗むんだ。は？よし、次は実践編だ。君は迷子の女性役を演じてくれ。俺は親切な紳士役で。断る！